前回のカズクラ、なんだかカズクラがしばらくお休みをするみたいということで、皆さんのところに張り紙をすべく大きな地図絵を作ることにした。これで私がしばらく国外に行ってる時もちゃんとこの島は守られるだろうということで、あれ、カズクラもう帰ってきてんの？みんなが応援すればするほどカズクラが早く戻ってくるよ。もう戻ってきたかもしれない。ポチポチ。はい、というわけでどうもこんばんは、カズクラでーす。坂井さんだーだ。さあ、そんなわけで、いやいやいや、みんなの応援が来ちゃってさ。うんうん、帰ってきたよ。一瞬だったね。一日で帰ってきたのか。ねえ、いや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 、7泊8日がっつり言ってたな。ちょっとね、今ね、部屋に娘たちがいるんだ。ちょっと可愛い声が聞こえるよ。うん、ちょっとね、自宅に送り届けてくるよ。ちょっと待ってね。わかったよ。サンダーのダンスをお楽しみください。カズクラ。さあ、ということで、ちゃんとため取り成功してたようで帰ってきてしまいました。ウェイウェイウェイ、応援ありがとう。ありがとう。何この、すごいクオリティのサンダーさんがいるんだけど、これ。あ、これ実写らしいよ。ハイクオリティ。ふふ。いそう。遊園地とかにいる中身がおじさんかもしれないっていうのを表したとか表してないとか。確かに、あの服のたわみがいい感じだね。服って言っちゃダメか。体の。それ服じゃないよ、実写な。そう、実写の体のたわみがいい感じだね。肩から手にかけての。ほんとほんと、これすごいよね。いやー、すごいなこれ。ちなみにこの、10日ぶりなんだけど、うんうん、今回ですね、10日間、治安を守ってくれてありがとう、サンタ。いえいえ、どういたしまして。そしてワールドのみんな、治安を守ってくれてありがとう。ふふ。ありがとう、みんな。みんなのおかげでおそらく平和な感じになってるんじゃないのかなと思う。基本そうだと思う。うんなら、まずはここ。あー、形状もすごい。すごいいい感じですね、これ。これすごくない？岩盤上の地図。すごいね。これ岩盤上に作ったのかな？よくわかんないけど、岩盤上って地図表示されないよね。力技で？うん、そうだと思う。すごいな、これ。これすごい。もう迷わないね。頼もう、親愛なる二人へ、巨大 TNT 像の上へ来なさい。清香くん。清香くんだわ。こんな感じだったんだ、知らなかった。自分もなんか久々に見たな、この文字面と思って。ちょっと行ってみる？え？巨大 TNT 像の上に、なんだそれ？巨大 TNT… ちょっと待て待て待て。なんだ？いや、目の前に、あー、ちょっと待て、あーじゃなくて、これなんかもう普通みたいな感じになっちゃってるけど、だってサンダー1週間ここにいるからさ。これすごいよね。これオラの焚き火台なんだけど、これさすがだ、よくわかったね。いや、よくわかったねっていうか、オラの焚き火台できてんだけど、ここに。ここでシェーダー入れると綺麗だよ。え、ここで？うんうん。うわ、ほんとだ、素敵だな。うわ、すげえ。ほんとに燃えてんじゃん、これ。これいいよね、燃えてるよね。すごいすごい、これ。わ、すげえ、上から見てもすごいな、これ。これはすごいよ。これすごいな。いやいやいや、まだまだこの世界は平和だね。平和だよ。よかったよかった。うんうん、やっぱこれもみんなのおかげだね。そうだね。待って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 、あはははは、あれ、書の横に、あれ、いろいろあるね。待って、情報量が多いな。そうでしょう。一個や二個のみならず、なんだこのいい建築。いいでしょ、これサンダーが作った醸造場。本当にサンダー作ったの、これ。そうだよ、サンダー作った。なんとお城も拡張できます。やば。お水汲む場所もあるよ。やば、最高だぜ。いや、これは最高っすね。最高っすね。いい場所できてんね、これ。いいでしょ、これ。拡張できて、中で天然のね、そうそう、これも集めることができて、そうそう、めちゃくちゃいいのできてんじゃん、これ。いいでしょう。ちゃんと拡張してくれるか、カズクラ。おい、もちろんもちろん。なんかもうちょっと改造するよ、改造。うんうん、増上所ってわかるようにね。醸造所って。いいねいいね。すや、うわ、よく寝たわ。おはよう。いや、やっぱ日本で寝るのはね、いいね。いいね。やたらといいわ。あ、これは見た？なんか増えてるね、優勝しましたとか。なんか増えてるよね。これ全部実写があるんじゃないのか。うん。あつくらの。これすごいな。メスさん顔出ししてなかったよね。いや、メス、そうそうそう、前まではしてなかったんだよ。だんだんと顔が剥がれてきてる。どんどん出てきたくなってきたっていうね。トイレットペーパーが外れてきてる顔の。ほんとだ、少しずつ出てくる感じだ。出てきてるね。いやいや、でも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 、え、この10日間でこの世界は、なんかここに
見てくれ。なんだ？これはなんだ？これはスニッパーだ。そうだ、ノラスニッパーがこの世界にもいろんなところに出てくるようになったか。どこから来たんだお前は。ノラスニッパーよ。いやいや、平和じゃん。本当に平和かな。待って、ちょっと待って、今気づかなかった。え、なんで気づかなかったか。待って、ちょっと物騒だな。あれ、俺はトライデント持ってなかった。ダメだよカズクラ、ドズルさんの家にトライデントぶっ刺しちゃダメだよ、戦争始まるよ。おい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 、本当に海外行ってたの。めっちゃ刺さってるやないか。あれ、海外行ったふりしてトライデント投げてたんでしょう。いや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 、これ誰、あれまあまあな建築力だから。うんうん、ほんで行けちゃう、マウンイケ。どうだろうね、うふふ。やばいなやばいな、刺さってるやないかこれ。もう貫通だよこれ。いやー、ちゃんと綺麗に綺麗にトライデントが飛んでったようで何よりですこれ。もっと飛ばしてもいいねって言ってた。え、何もっと、いろんなところに飛ばせるじゃん。あ、トライデント、次木岡さんのところに飛ばそう。うん、そう、いろんなとこ差し何本あってもいいだろ。差し込めるねこれ、いろんなところに。そうなんだよ、確かにね。あ、またいいモニュメントになるから。うんうん、一つ言えるのは、あの銅の、なんて言うんだあれ、銅が青くなったやつ、銅ブロック。うん、あれの確保が重要だな。そうだね。うん、今後もあれを確保して、なんかあった時に突き刺してやろう。わかった、グングニールを。いや、やばい、ここら辺だけで結構もう渋滞気味なんだけど。これそうだよ、やばいなこの世界は。充実している、たった10日間でなんか浦島太郎気分だこれ。うふふ、しっかりいろんな建築物ができてる。増えてんのこれ。爆発とかじゃなくお上品だね。いや本当にみんなプロレスが綺麗だね。うんうん、いやあれも俺は見たことがない。なんかこれ、家族らいない間にマグ兄さんと作ったんだ。エリトラ外して、エリトラ外して、ちょ、ボタン押すのかな。そうそう、うわうわ懐かしい、なんかこの機構。マグ兄さんもそんなこと言ってた、こういうのを昔はよく作ってたよって。懐かしい、なんかうわー、なるほど、水遊びの飛び込み台だ。懐かしい。いや、いい、いいですね、いいですね、これ。何回もやりたくなっちゃうでしょ。いやー、わかるわ。めちゃくちゃいいのができてる、これ。そうでしょ。やっぱ夏だからね、夏に合わせたものをみんな作ってきてんのか。そういうことさ。なんか、あっこも、サンジャンコのところもなんか、上に神殿ができ始めてるし。重大発表するときに使っていいんだって。え？なんか発表あるかずくら？発表？あ、発表あるわ。よしやろう。重大発表させていきます。はい、お願いします。はい、ということで、発表でございます。私、7泊8日でセブ島に行ってまいりました。おかえりなさい、おしゃれ。はい、セブ島留学ということで1日 2,3 時間ぐらい勉強して、午後から子供と遊ぶというやつでございます。めっちゃ素敵な夏休み。いいでしょう。で、子供たちは保育園に預け、うんうん、そして私は午前で勉強を終え、午後から子供たちと遊ぶ、うんうん、思った以上にセブ島が楽しかったみたいで、子供たちは遊ぶのに夢中だから昼ご飯を食べないとか言い出すんだ。一日中遊ぶと、デパートとかいろんなところで。なるほどね。あっちはなんと平均年齢が24歳とか何度か聞いて。どういうこと？いや、お年寄りがいないってこと？いや、いるけど若い国なの。へえ。だから子供の遊ぶ場がいっぱいあるんだ。めっちゃいいね。わかるかな？日本は、うんうん、ご老人が多いから老人ホームがいっぱい。やめとけやめとけ。あっちはそれ以上言うな。あっちは子供が多いから、デパート行くとキッズパークとかがすごい充実している。なるほど。はい、だから昼ご飯食べ過ぎとか結構適当な食生活してたら、うんうん、2キロ痩せました。不健康、それは。痩せ方が不健康。でも嫉妬したんだね。そう、出発前78キロあったのに帰ってきたら 75.8 キロまで落ちてました。なんでだ、なんでだろうね。はい、重大発表です。以上が。ありがとうございます。ありがとうございます。カズクラ、うわー、ここなんかもなんかサボテンのなんかとか。そうだね、ここ来たの久しぶりかもしれないね。
いやいや、これまだまだうちらも発展負けてらんねえな。そうだね、ガラスのライバルだからね。うん、いやこれ負けてらんねえわ。これちょっと負けてられない。ちょっとほら頑張るよ。頑張ろう。しかもまだなんか出来上がろうとしてる。これこれすごいね。これ待って、分かった。これ何々聞こう。これ夏祭り会場だ。そうかも。鳥居もあるし、真ん中に櫓もできるのかな。そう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 、夏祭りの会場でこれ出店を今からこれ作ろうかなぐらいの。いいじゃん、めっちゃ素敵。そういうことだ。これ中心の櫓建設予定地。正解だね。やっぱそうだ。これすげえ、なんかできようとしてる。これめっちゃクオリティ高いな。しかもメスープ屋さんが出店してるよ。これメスープ屋さんが抜け駆けだな。完全に完全に出店してるな。もう間違いなく出品してる。メスープ屋さんだよなこれ。うんうん。他のところはどうだ、平和か。そうだ、家族らいなかった間に一つ報告がある。なんだ。無事召喚魔法が成功してさ。え、大体が召喚されました。大体が召喚された。召喚されました。わあ、上に天空にあの召喚魔法が。動画公開日のお昼に召喚された。え、やばないタイミング。やばい、タイミングバッチリすぎて。こわ、召喚魔法通じたんだ。あれ通じた通じた。またなんかいろいろ魔法使えるようになりたいね。そうだね、なんかいろいろ使いたい。今後頑張っていこう。今後ともいろいろ魔法陣調べとくね。魔法陣調べようぜ。これはマグンテンはもういっぱいありすぎてもうわかんないんだよ。もうそうだね、新しく建てられたかもうわかんなくなってきたんだ。こっちに関しては桜の森はあまり見たことないかも。あ、ほんとだ、桜の森出来上がってるな。何か建物もあるよ、シャワー水風呂。なんだこれ、こっちが横が家なんか。すごい、地下の水風呂とかサウナって書いてある。サウナだこれ。なるほど、なんておしゃれなサウナなんだ。いや本当に一軒家丸ごとサウナっていうのはちょっと発想になかった。これそういうのってあんまりないの。いや、なかないよ。普通なんかもっと掘ったて小屋みたいなね。はいはいはい、そんなのがあるんだ。あ、ちなみになんだ、今週ね、なんか福井県であのフェスがあるんだよ。フェス。そうなの。そう、駅前の公園で木村カエラちゃんとか来るんだぜ。いいね。ウルフルズとか来るんだ。ウルフルズとか有名どこだ。ガッツだぜって聞いたことあるぞ。松本さんだけど、トータス松本さんか。俺は昔写真撮ってもらったんだぜ。いいだろ。そうなの。二人で写真撮ってもらったんだぜ。なんでなんで。いいだろいいだろ、めっちゃいい人だったぜ。紹介してもらってめっちゃいい人だったぜ。いいないいな。ええやろ。サウナの話と関係あるのか。そうださ、本でさ、そこにあのチケット1日1万ぐらいするんだけど、あれ言うのってするね。横にサウナがあってさ、屋外で お城サウナっていうのが2日間限定でやってて、3000円ぐらいなんだよね。ほんで横からその音楽を盗み聞きすることができちゃうんだ。いいの、盗み聞きとか言うの。うんまあでもそういうシステムなんだ。なんかちょっと遠くから音楽を聴いていいよっていう。そっかそっか、エリアみたいで。サウナ入っていいよみたいな公民ってことね。そうだからサウナ好きの方はたまんないかもわかんないね。いいねいいね。いいだろういいだろう。以上だ、サウナのトークに関しては。わかった、カズクラ。いや、なちょっとマグンテンを越えて、なんか変なものがないかちょっと確認していくよ。清香さんのところはどんどんなんか頭が伸びてってるような気がせんでもないかなって。これ伸ばしたいよね。限界コードまでチャレンジしてた気もするけど羊毛がないんだこれ羊毛ちゃんと、これ黄色ちゃんと、この黄緑のいっぱい取っとこうぜ。わかった、これ参戦しよう、ね、いやいや、でもどんどん綺麗になってって、俺たちの怪獣もなかなかいい感じに、まあ戦ってるね、ゴッジラと。そうだね、よかったよかった、戦ってて永遠に戦い続けることになるだろう。そうだ、今シーズンずっと戦い続けることになるだろう。やっぱ巨大モンスターってのはね、響きがいいから、今後とも巨大モンスターを作り続けていこうと思う。スギランテ作っていこう。スギランテよね。いやいや、でも本当にみんなのおかげでなんかただただこの10日間で発展しちゃったね。発展したわ、ワールドが。結構目覚ましい発展があったんじゃねえのかなと思う。ほんと美しかったよ。いや、いい建築だわこれは。あ、そうだ、うわ、これはあの名シーンだ。これやばいよ。あ、あのシーンだ。ドクター、ドクター。いや、ほら大丈夫だ。いや、ほら食べるよ。あれ食べるんか。食べて、食べるよ。お前が取ってきた貴重なキノコ、ほら食べるよ。
すごいな、ここら辺のエリア完全にもう配布できないワールドになったな、これで。そうだな、確かにな、完全にやばいよ。大丈夫だ、きっとできる。あれ、配布するときはただの鹿にしよう。わかった、ただの鹿に改造しよう有料じゃなければ大丈夫だから、多分。オッカオッカ、大丈夫大丈夫、大丈夫そうだな。いやいや、だいぶいい感じにワールドが整ったようで何よりでございました。何よりです。ということで今日はこんなところで、はい、はい、終わりたいなと思います。はい、いやちょっとみんながねすごい建築してて、ちょっとオラもまた火がついてしまったようだ。いいじゃん、建築しようぜ。まだまだいい建築してるから楽しみにしててくれ。はい、はい、まあ、ということで今日はこんなところで、またお会いいたしましょう。じゃあのー、バイビー、じゃあのー。